こいつか。行こうか。Down. Get him out of here, folks.Oh, you got a ninja sword.Move out of my way, yo! Can you get that guy out of here, man? Fuck. I only wanna fight one of them, not both of them at the same damn time. Yo, can you distract the other one, bro? That's your fucking dog. What the fuck? You got one job to do and you're out here making you die. Stop. Lock on to this one. With a higher level. This frame is horrible.Alright, let's make sure we gotta get back up. Oh, both of you died. Wow.
you both died. That's just crazy. You both have one fucking job. Come on, let me finish the free play. Come on, quick. I said Kirito, I don't want to be the other one. Can you stop coming over here? You're bringing the other one over here, bro. Game over, bitch. Get down to the ground, noob. He's dead. Why does he keep doing that? Hold up. Stop doing that shit, bro. I'm not gonna change the fucking name. Man, this guy's tougher. Oh, what the fuck? I didn't know he was gonna do that. ご苦労様。
ありがとうございます。Oh shit. Okay. No, you couldn't have, because you didn't even attack them. Fucking. Level now.Oh, vertical square? How does that not do anything? Oh, I didn't see that. Oh, man. This frame rate is horrible.Like that Attack on Titan place. They got it surrounded with a wall. Never gonna keep them there anyway. But this Tutua guy is really canine. Ah. Is that Bobo?Yo, this launch can take years, man. Longer than Fatal Bullet. なあ、ユージオ。貴族について教えてくれないか。分かったよ。僕もそんなにいろいろと知ってるわけじゃないけどね。帝国の貴族たちの序列ってどうなってるんだ？一等爵家から六等爵家までの貴族がいるみたいだよ。なるほど、6つの階級があるのか。まあ、そういえば貴族って結構人数がいるよな。What? Doesn't that shit come out on Saturday? Are you serious right now?それにしても貴族ってあんまりいい印象がないんだよな。確かにライオスやウンベールは思い切り僕たちをバカにしていたし、そういえばキリトがザッカリアの剣術大会で戦った彼も貴族の。ああ、まさかあんな風に禁忌目録の裏を書こうとする奴がいるなんてな。おそらく禁忌目録を守る気はあるんだけど、奴ら自分の欲望を満たすためならその法の抜け穴を見つけることが有用な手段だって考えたからな。貴族って確か一等爵家から四等爵家に平民に対して厳しい嫌な奴が多いんだっけ？身も蓋もない言い方だけど、そうだね。それは主に資料地からの収入で生活している貴族がその四等爵家までの階級に多いからだと思う。自分は働かずに資料地の小作人に厳しい課税をして
なるほどな。貴族が特権階級だってことは分かったけどさ、貴族に与えられた特権ってどんなものがあるんだ？そうだね、貴族には貴族採決権というものが与えられているよ。貴族採決権は帝国基本法に定められた四等爵士までの貴族に与えられた権利だ。五等爵士、六等爵士及び私領地の民に好きな懲罰を与えることができる。そんなことが許されればめちゃくちゃじゃないか。ありがとう、ユージオ。貴族のことは前よりも分かった気がする。そうかい、また気になったらいつでも聞いて。やなあ、大丈夫？ごめんな。あのね、つまりもしかして、そういえば、それと、うん、あのさ、つまり。ちょっと、おい。This tutorial guy is really nice. I can pass an exam. Do I need some fire in this? Hmm.
いいよ。あのね、ねえ、いいな。おい、なんだ。Oh, it's those creepers laughing. その通りですな、ライオス殿。They suck though. Why? Yare yare. It is not a long day. Is it Friday today? It's Thursday, so a lot of them came out early.どういうことだ。おい、それは、これはこれは、まったくその通りですな。レディの大丈夫？なあ、しょうがないか。You said the left one, I'm pressing the left one.Not a deflect. Are you gonna deflect? Come on, bird? Is that my controller? No, you should okay.It's the damn game not letting me deflect. I'm pushing what it told me. Ah,
Alright, I don't know what you want me to do. I pressed what you're telling me, and you're not letting me. I don't know what you want me to do. I did what you told me. よかった。つまり、よし。だけど、構わない。違うぞ。な、あのさ、大丈夫か？ムカつく。問題ない。Mentally in my affairs.メディナ、a deer eating a wolf? Come on now. Just relax. でも、ねえ、あれはメディナじゃないか。でもちょっと様子が変だな。But this tutu I got is really nice. メディナ。
さすが、かのオルティナノスケのご息。あまり言ってやるな、本人のね。あれは、メディナとメディナの靴がないのは、あいつら…ダメだ。メディナ、メディナ、俺…なんだ、やっぱりいつもより覇気がないな。メディナ、その…そうな。あの生徒たちがやったの。以前、私に構うな。そんな状況じゃないだろう。盗みは禁忌目録で…それは知ってるよ。でも、やっぱりそうか。でも、いや、それ以前に…禁忌目録で禁じられている盗みとは、他人のものを持ち歩くか、自宅に置くかしてから逆に言えば、24時間以内。じゃああいつらは、その禁忌目録に違反しなければ…奴らに言わせれば、そこにあったものを…それは私が…いや…欠陥品？どう…どういうも何も…これは、私が生まれる前のことだから。父オルティナノスキはもともとは一等爵家であり、武官としてた。しかしある日、最高司祭様は最高司祭っていうのは氷教会の一番偉い人だろ。その最高司祭の怒りを買ったということか。怒りを買ったなら合格どころでは済まないだろう。ともかく最高司祭の気まぐれなのか。欠陥品という認識があるために、皇帝も同じだ。オルティナノスケ二等爵士とは名ばかりの貧しい暮らし。最高司祭の一言が原因でそんなひどい扱い。ああ、今のだから私は必ずや大きな。そしてオルティナノスケ、もう二度と。形見。ああ、私の父はどんなに罵られ、オルティナノスケは強く正しく。そうか、だからメディナは一人で。つこの話を聞いた以上は放ってはおけないな。迷惑がられるかもしれないが。ああ、迷惑だ。まあそう言わずにさ、まずは手分け。お前には関係ないだろう。もう気は済んだだろう。ああ、言っちゃったな。今のはあまりないかもしれないけど、なんとかしてあげたい。ああ、もうムカつく。あいつ何の関係もないのに。な、何より私は関係ないのに。いやあ、どうも。私何の用途は釣れないな。君とは要件は手短にお願いします。なんだその口の利き。申し訳ありません。謝るしかできないのか。まあいい、お前は私自分よりも劣った者に対しては。なんだ。いえ、私は私に逆らう気ならば縁談は白紙だぞ。どうせお前程度の実力では学院を出た後行く。オルティナノスケの人間を皇帝が騎士団に迎え入れることなどありえない。また信用ならない欠陥品に近衛兵の任務を。しかし正合騎士になれば何がおかしいのです。なぜ。お冗談も大概にしろ。お前もバカな父親と同じようにあの貧しい資料地で一緒。お前とオルティナノスケの未来は私の。さて少し。ここは学院です。それにいいのか、拒絶するなら婚約は破棄。いつも通り分かっているな。はい。ムカつく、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 たらー。そう、お前は私に黙って従っていればいい。それが欠陥品にふさわしい役目なの。我らを疑っているのか。では我が息子とあなたの縁談をなしにして。許すものか。いつ。
中、私は負けない。必ずや我がオルティナノスケの汚名を注ぎ、名誉を取り戻してみせる。私と一族の未来。Red eyebrows is fucking amazing. それにしても、法学の授業の試験勉強って大変すぎないか？禁忌目録だけで1000を超える禁止。キリトは記憶喪失で。近畿目録の項目を全部覚えていないから余計にしんどいよね。そうなんだよ、笑い事じゃないぜ。それからこの上級法を優先せよって決まりはともかく厄介だよ。うん、もちろんたまに似たような法律が重なった場合だとかを想定した引っ掛け問題があるからね。法の序列としては禁忌目録、それから帝国基本法、貴族採決権は五等爵士、六等爵士の貴族、それから治療地民に何でも命じることができるって法だけどさ、貴族採決権は帝国基本法の中にある法律。確かにそう。それがどうかしたの？いやだから人を罰するにせよ、貴族採決。それでも恐ろしいよ、修験学院を退学だ。なるほど、上位貴族のやつらはいくらでも法の抜け穴をかいくぐれるってことだよな。今友情が挙げたようなものならばまだ可愛いものだ。きっとやる気になれば貴族は言いがかりだっていくらでもつけられるし。キリト？ぼーっとして。ああ悪い、友情。そうだな。今日もセントリアは賑わっているな。たまには普段行かないような店も覗いてみるか。お、この食べ物、そういえば学院で見つけた猫、せっかくだし餌を買っていって。前に見たのはこの辺りのハスだけ。いないな。もう餌は無駄になっちゃったけど仕方ない。ふざけるな。この声、まさか。そういではなぜ断る？ただ今は都合が悪いだけで。言い訳をするな。お前ごときがけっ。おい、あお前は以前メリナと悪いけど目のちだが、お前が私の邪魔をし。大丈夫かメディナ。余計なこと。あのまま見過ごすことはできないって。このままでは頬を痛むか。治療が必要なら。触るな。本当に大丈夫なのかメディナ。手が震え。気にするな、平気だ。では私は行く。普段は勝ち気なメディナがあんな風になるなんて。
やあ。リーナ先輩。だが、なるほど、そうだ。それとよし。え？ん？ありがとうございます。キリト、だいぶ上達したな。渇水の構えも様になってきた。いえ、先輩みたいにうまく受け流すまでにはなかなかなれません。使いこなせるキリトの剣は私以上に攻めの剣だ。攻撃剣を交えるたび、お前のアインクラッド流は進化していく。さらに進化しないといけませんね。少し休憩してからまた再開しよう。わかりました。お前も飲むか。水。ありがとうございます。お前とはもう半年以上の付き合い。ねえ、なんだかあっという間でした。それでもお前は変わったぞ。なんだ。なぜ先輩は俺をそばず。それはお前の剣、つまりアインクラッド流が。ああ、だが我がセルルト。そしてお前は入学試験で、実はお前をそば漬けに指名するに。慣習破り。ああ、貴族の子女がそば漬け練習を選ぶときは同じ貴族。そんな慣習があるのだよ。私それでも私はお前の剣のすべて。リーナ先輩、話しすぎてしまったな。そろそろ再開しようか。今度の検定試験は3回目。油断せず対策を行って勝ち。このまま実力を磨けば。はい。数時間後、どうしたのキリト、ぼーっとして。え、ああ、メディナのこと。まあそんなところか。気になっているなら早く謝って仲直りした方がいいよ。まあそうだな。でだってキリトは結構大雑把で、僕相手だったら特にそれで問題ないけど、慣れていない人は。なあ、まあ否定。でもメディナはあの時確かに。わかった、早めに。うん、それがいいと思うよ。どうして食べてくれないの。よう、メディナ。お前、あれ、なんかこいつ今日元気な。近頃具合が悪い。そうか、獣医なんて転職は。どうしてここに来た。関わるなと。え、いや、何その恐ろしいほど唐突だな。一体なぜ。試験がもうすぐだし、メディナの剣はすごいから構わない、付き合ってやる。私の剣技に耐えられる。
なんだと？やっぱりメディナはすごいな。また腕を上げたんじゃないか。この会費は父からの受け売りだ。正確にはオルティナノスケ代々に受け継ぐ。オルティナノスケってすごいんだな。ああ、オルティナノスケは古きより武術に優れ、技を最後より自分のものにしているがゆえに熟練度も高く、それを代々受け継いできたのだ。第三代目当主が非奥義天山烈波を発見して自分のものにした。メディナ、すごく早口になってないか。なんだ、気に入らないのか。いや、メディナが楽しそうだからよかったよ。楽しそう？私が？ご先祖様のこと喋ってる時。ああ。なんだ？この前は悪かったよ。急に何を言うかと思ったら。少し無神経だったよ。それでも友達がだから、それについ。結局どっちなんだ？あや。そうだな。まったく。別にお前は悪く。あの時は何より。自分。なあメディナ、あの男は私の婚約者だって。なぜあんなことをするかって。あの男の家は過去、オルティナノスケの配下を。だがオルティナノスケだから。メディナを引っ叩いたりするっていうのか。夫となる者には従わなければならない。報復されるのが私だけならばいい。だから機嫌を損ねるわけ。ああ、それに逆らって。あの時と同じ顔だ、メディナ。だから私は入学試験で手を抜いた。入学してからもそう。情けない話だがな。やっぱりそんなの変だ。全私らしくない。戦っている時みたいに叫べばいい。む間違っているのはあいつの方だ。キリト、お前はまるで。オルティナノスケの家訓は強く。おい、バカってなんだよ。バカ正直とは言ったが、バカとは言っていない。人聞きが悪いぞ。心配しなくても、私は上級修剣士を目指し、最後の試合ではあいつを打ち負かして聖豪騎士になる。今はその日のためにおとなしくしているというだけだ。あんな奴を無く。そしてオルティナノスケの名誉を取り戻すために。
そうか。だったらいいけど。そのためにも私は自分を鍛え続ける。いかに横暴な態度を取られようと、戦いの腕を鍛えることは止められないからな。なるほどな。そうと決まれば早速だ。もう一度さっきは手を抜いていたとでも言うのか。望むところだ。キリト、次は実技の授業だよ。一緒に行こう。ああ、分かった。次は組になって上段二段構えからの回避の練習か。まあ、いっ。どうしたんだ先生。オルティナドス殿が守り…なんだと。違います。開始の合図は…いた。てめえが減った。やはりオルティナノスケの出身というだけあるな。教師までもオルティナノスケを差別するのか。わかりました。ふん、これで汚れた結果…汚いやり方だな。そうだね。
雨の放課後。さて、リーナ先輩との稽古も終わったし、帰るとしようか。あれはメディ。おいメディナ。お前こそ。あれ、手にな。別に。ん？水に濡れてボロボロになった本、メディナの教科書。文字は滲んでしまったが、読め。でもこんなの禁忌も。汚していない。私の元を離れて人のものを野ざらしにするなという法はない。本が濡れて使い物にならなくなったのもたまたま雨。貴族たちの言い分はそう。欠陥品だろうと私も貴族だからな。そのし、こんなのおかしい。先生にちゃんと言って。行ったところでどうなるんだ。あの教師の態度を見ただろう。ここにいる教師たちも皆貴族出身の者ばかりだ。欠陥品の一族の方など。でも私にはもう関わらない方がいい。お前までとばっちりに会うぞ。ただでさえライオス殿やウンベール殿にお前は睨まれている。自分から墓穴を掘るのはよせ。エディナ。次の日、あれメディナ、そのパン一つ。はあ、後で猫にやるからもう一つは取っておいている。準備いいな。おい、なんだお前。私の話を。話って？なぜ私と一緒に食事をしている。お前たちまで無視をされるし。ろくなことがないって言っても、俺たちもともと。うん、そうだね。もともと、そう、もともと好かれてないから。そいつらに嫌われても特にダメージ。お前た、早く食べないと次の授業遅れるぞ。あ、メディナ。もうキリトがグイグイ行きすぎるからだよ。そうか、無理。ちょっとメディナ追っかけてみる。え、キリト？グイグイ行きすぎだって言ってからまだ5分も経ってないよ。メディナ、逃げることな。一体何が狙いだ。狙い？普通、欠陥品に人前で声をかけるやつ。裏なんてないよ、俺に。ならば同情か。同情なんかで友達やるほど俺は優しくないよ。私と友達になって。私は欠陥品だ。欠陥品はおめえを返上するまで。それはか。本当にそうなのかな。何？いや、俺はそう思わないってだけだよ。ムカつく。なんでだよ。お前みたいなおせっかい一番。おせっかいか、そんな気ないんだけどな。というか、なんでついてくる。いや、次の教室も一緒だから。今。くそ、私の考えをよ。へえ、当たっ。ほんと、ありがとうございました。
ソルティリーナ先輩。ふむ、キリト。はい、もちろんです。ごめんキリト。そうか、なら仕方がないな。課外授業は3人じゃないとダメだし。とはいえ、できたら参加し、そうだ、3人ってことなら。あ、いたいた、メディナ。何してるんだろう。メディナ、どうしたんだ。今はお前に構っている暇はない。あれ、この張り紙見るな。あら、オルティナの初等練習やめ。何何？結果。そんなはずは。そうだ、王都に住めない貴族なんて聞いたことがない。そうよね。返せ。おい、こんな場所に張り紙する。何がおかしいのかしら。だがこれは誹謗中。誹謗中傷？事実を伝達する。いや、だからって。ここに書いてあるじゃない、オルティナ。確かに我らオルティナ、しかし古くは氷協会を部に。ならばなぜ欠陥品。それオルティナノスケがそんな優れた一族だ。王都に住まわせてもらえない時点で皇帝へ。違う。何が違うんだい。説明してみてくれよ、欠陥品のオルティナノス。メディナ。まさか逃げるとは。ただの質問にも答えられないとは、いかにも欠陥品らしい行動だな。確かにそう言えているわね。ムカつく。私はオルディナノスケの血を継ぐものだ。メディナ。どうして来たんだ。メディナに用事があったんだ。さっき言いそびれたから。用事。お前、その髪を。え、ああ、全部ひっぺがしてきたぞ。ただ、処分する場所が意外となくて、ここまで持ってきてしまったというか。そうだ、ネストで燃やすか。ちょうど練習になっていいし。よし、システムコール。バカじゃないのか。え？こんなことしたって。まあ俺のと。でもメディナは嫌がってた。そんな髪を放置したくないって思ったんだ。そう思ったってだけじゃダメなのか。なあ、教えてくれないか、オルティナノスケが一体なぜそんな目に遭わなくちゃならないのか。本当は欠陥品なんかじゃない、何か理由がある。なぜ。これまで生きてきて、誰一族が欠陥品と呼ばれる理由など問わず、ただ罵るだけだったのに。メディナが誇りに思っている人たちが
理由がないことは純粋。それに何より、遠い昔、オルティナノスケは最高司祭様よりセントラルカセドラルに招かれた。そこである機密任務。ああ、だがその任務を我らオルディナノスケの先祖はな、そして最高司祭様は最初の任務の失敗時に、それを知った皇帝や貴族たちは、そうしていつしか最高司祭様セントラルカセドラルに。そんなことがあったの。それにしてもな、まずはその任務が、そして欠陥品と呼んだ一族を。最高司祭様は任務の失敗。メディナ、なぜかいつもこのことは関係な、右目の痛み、ただの、いや正確に言うとそうか、ならいいけど、さっきの話を聞く限り、なぜそう思う。たとえ大切な任務を失敗したとしても、やり直そうとみんなが努力をしてきた。ああ、だからこそ私はそんな扱いを受けてもなお、そこまでの権威を持つ最高司。長く話しすぎたようだな。ああ、そうだ、実は断は、いろいろと忙しい。それに前にも、何より私と共にある、いや、この課外授業に、それってリーナ先輩が、な、いいだろう。私以外に誘う者はいない。私が行かなければ。ああ、困る。わかったやった、今回だけだぞ。わかりました。いいですか。おい。
こいつか。行こうか。
どうにか倒せましたね。それじゃ帰りましょうか。うむ、そうしよう。二人とも。いえ。我々の剣を見せてやろう。任せろ。さあ行くぞ。楽しませてくれよ。行こうか。私の剣技に耐えられるか。我が剣受けてみよ。任せろ。それではまたな、キリト。そして、はい、また。お疲れ様でした。ああ、もちろんそう。すごい猫かぶりだ。猫をかぶっているというわけではない。行くまでどうするか迷ってたくせ。それはお前に誘われたからだ。なんだよ、その格差は。では、失礼する。で、無視か。あれ、その方向ってことは。ああ、そうだか。俺も久しぶりに様子見に行こうかな。なんだ、見に。別に、あいつを飼い猫にすることを提案。それを阻むことは
猫じゃらしとマタタビと魚パイを与えることも許そう。そんな言い訳しないと許されないのかってちょっと思った。言っておくが、大きくは…な、ああ…そうだ。なるほど。ああ…だから…ああ、いたいた。あれ…ね…メディナ…え、死んでる。どうして。おや、薄汚い猫。お前、メディナの婚約者。ここへ、な…いや、餌やりだよ。そんな…餌って。餌は餌だ。まあ…こいつ…なぜ…これはお前の飼い猫なのだろ。もしかして私を疑いで…私は飼い猫に餌をやっただけで、猫にやってはいけない食べ物など。メディナ、なんで黙…うるさいな。第一、お前は目障りなんだ。まさか。大方、この女にたぶら…平民が介入する権利などな。お前がどう思うが勝手だ。俺はメディナの友達だ。だから…キリト…メディナ…さあメディナ、君…はい…いい子だ。ダメだメディナ。こん…逆らうともっとひどい目に遭う。でもメディナ強いじゃないか。お前にはわからないんだ。メディナ、心配するな。そんな。いいから。痛くない。それじゃ助けられない。誰にも助けてほしくなんてない。追ってきたりしたらお前。さあ、せいぜいはたとえ欠陥品のお前でも。やっぱりそんなの変だ。間違っているのはあいつの方だ。戦っている時みたいに叫べばいい。どうした、何か言った。あなたと一緒。お前、やだ。叩きたければ叩けばいい。おとなしく言う通りにした方が。あいつは関係だ。貴族の力がどんなものか。いやはや、オルティナノスケの。こうなると我らを疑っているのか。ああ、そういえば乗馬教…何でもオルティナノス殿は。メディナ城、賭けの勝者が私だとはいえ、オルティナノス…シチュー…では、メディナ。墓を…お前、どうし…メディナが戻ってくると思う…墓…ここでいいかな。そう、これは…メディナ…キリト、礼を言う…これが最後だから…どういうことだ。本当に…最…なんで…もう…私はお前だって分かっただろう。でも俺、私はお前を友人だなど。お前は無神経でおせっかいでバカ。私にとってお前はそれだけの存在な。それにメディナ、余計なことを考えてしまう。だからメディナ、隠し事など私はこんな人間なんだ。欠陥品だろうが高慢ちきな貴族だ。ではな、キリ。おい、これでいいんだ。これで全部終わり。それ以来メディナは俺や言う授業ですれ違っても、そして俺も、何よりメディナがそれを今は望んでいない。そうやって再現…
なあ。それじゃ、行くか。そうして検定試験が始まった。さてと、先生相手の試合審査は後で。ああ、演武の審査場が分かれてるから、とりあえずその反応でどういう。ライウンベール、型らしきものもな曲芸。まさにどんな芸を見。ユージオと俺は同じ会場だ。それからあいつらもね。勝手に言わせておけばいいさ。奴らが笑おうが。ユージオやるじゃないか。みんなユージオの肩に見とれてたぜ。そうかな。まだ結果が出てないから何とも言えないよ。やっぱり勇者は型が得意だよな。俺もみんなキリトの演武の早技を真似する方が安心。ただいまよりライオス・アンティノス初等練習。ライオスの演武か。授業の実技で型をやっているのは何度か見たことがあるけど、こうして見るのは初めてだ。ああ、よろしくお願いします。だけだと思ってたけど。そうだ、きっと奴の肩から感じるこの気迫。言うならば絶対的な奴は何よりも誰よりも。はっ、ライオス・アンティノス。ライオス殿、お見事です。見たか平民、これがハイノルキア流貴族の剣なのだ。貴様らのヤヒな曲芸とは格が違うわ。なあ、うん、行くぞ。
この日の検定試験でライオスとウンベールはこれまでにない高順位へと上り詰めた。型の演武、共感相手の剣術、あいつらがあんな実力を隠してたなん。心配するなよ。勝つ方、この世界では剣に何を込め、あ、自分、それが奴らにとっては古代な自尊心なわけだけど、優勝難しいな。だって僕はまだまだすぐには思い、あ、それでもお前の剣に込めるべきものはお前が見つけなきゃいけない。ユージオにもいつか見つかるさ。うん、ねえ、なあ、うん、つまり、だけど、そっか。そういえば、うん、あのね、それで、だけど、なあ、うん、それで、でも。ユージオ、そうだ、キリト、なあ、え、うん、よし、おめでとう。もしかして、ああ、それで、大丈夫だよ。ありがとうね。いいね。よかった。大切にするよ。ああ。あのさ、なあ、キリト、でも、つまり、ユージは
うん。キリト。大丈夫だよ。ああ。ねえ、ね、頼む。なあ、そう。あのさ、それは ああ、なあ、ダメだ。頼む。メディナ。どうして。俺たちが北セントリア定律修験学院に入ってもうじき1年が経とうとしていた。お前に稽古をつけるのもこれで最後なのだな。ええ、最後だからこそ一つ聞かせてほしい。何ですか？キリト、お前のアインクラッド流にはまだ私にも見せていない先があるな。アインクラッド流の先？おそらく上位層。私は幾度も考え、そしてあることに思い立ったの。お前のその揺るぎない強い。私はただ見たい。いや、知りたいのだ。わかりました。近々必ずリーナ先輩にお見せします。アインクラッド流のさらなる飛容儀を。キリト、それでは始めようか。今日は一年の総ざらいだ。はい。さあ行くぞ。Don't!
ありがとうございました。お疲れ様、キリト。本当にお前は成長したな。まだまだです。謙遜するな。これまで私が世辞を言ったことがあったか？あ、いえ、リーナ先輩はいつも本音で俺に指導してくれました。わかっているじゃないか。妙だな。お前の成長を嬉しく思う反面、少し寂しいような気持ちもある。リーナ先輩、稽古はこれで最後だ。だがお前にはあともう少し私のそば好きとして働いてもらうことになる。最後までよろしく頼むぞ、キリト。こちらこそ、最後まで厳しいご指導よろしくお願いします、リーナ先輩。いいのか？それでは稽古終了と言ったが、今からそこまでの厳しさはちょっと。だがキリト、お前とユージオに頼みたいことがある。課外授業の依頼がまた来ていてな。何でもまた貴族の。わかりました、友情に話してみます。ああ、よろしく頼むぞ。よう、ユージオ。いないと思う。うん、誰か。ありがとう。それにしても随分育ったね。もうここまでに3回失敗してるからな。半年間一緒にこの花を育て。ああ、俺も意外だよ。前にも思ったんだけど、ルーリットに現れる前のキリト、あるいはそういう天職だったのかも。どうだろうな、植物の知識は何もないけど。ねえ、キリト。どうした？キリト、もしキリト…だってさ、キリトがこの学院で集権し、僕の目的に付き合ってくれてるからだろ？アリスを探すっていう。でも、記憶が戻って、生まれたま…俺がログアウトするためにはそれが存在するとすれば、だから俺もまたユージオと同期とはいえ、ユージオに現実世界の、いや、俺は元いた場所では剣士だった。それ剣士なら王都の四帝国統一大会を目指すのは当たり前だろ。キリト、
ところで友情、一つ頼み事があるんだけど。早速二人で力を合わせるってわけだね。なんだい？近々青バラの剣リーナ先輩と約束したんだ。最後に一度だけ、できれば課外授業で実践を行うときにその剣を見てもらいたいんだ。なるほどね。青バラの剣を自由に使うのは構わないけど。なんだ？キリト、忘れたのかい？明日はあの日、僕をそのために呼びに来たんだと思っていたんだけど。え？何の日だっけ？ほら、あんなに楽しみにしてたの。ん？あ、あ、そうか、あれが出来上がる日か。どうする？青バラの剣を使うか、それとも。いや、俺の剣を使うよ。よいしょ。もちろんだよ、キリト。